ではこちらのブースではですね、ジェミニに関するデモンストレーションを2つご紹介させていただければなと思います。でまず、ジェミニ、これは Google Pixel の、AI アシスタントでございまして、Google の生成 AI の技術を活用した、サービスとなっています。で、まあ、生成 AI って聞きますと、基本いわゆるあるあるなのはテキストを入れてテキストで返すっていうのが、まあ、基本的な主流というか皆さんの共通認識だと思うんですけれども、デバイスで生成 AI を使うっていうのはどういうの利点であったりとかメリットを生かすっていう意味で言うと、まあ、こちらにカメラがあるので写真のインプットで、いろんなことが返してもらえるっていうところのデモンストレーションをこちらでさせていただければなと思います。でそうですね、まあ写真のインプットでいろんなあのユースケースあるんですけども、今日はちょっと分かりやすい例としてあのレシピっていうところで皆さんに共有できればなと思います。あのいろんなあの例えばですけれども、まあ、家に突然こんなものが届きましたと、パイナップル、まあ、突然何か届くことは多分あると思うんですけども、パイナップルが届いて、で、まあ、家の食材に例えば人参があるみたいな設定があったでしょう。設定、そもそもあるあるの設定かどうか一回無視してもらって、異なる食材があった時に、これでどんなものが作れるんだろうかみたいなところをあのジェミニに聞いてみようと思います。でまずこの聞く前にジェミニの起動方法についてご説明します。 Google Pixel ではジェミニを起動するためにはこの電源ボタンを長押ししてことで、こうやってポッとあのプロンプト画面が出てきます。で今回ご紹介する事例についてはこのカメラアイコンをタップすることでカメラの入力が可能になります。ではこれで、パイナップルと人参を写真で撮影します。でここで添付ボタンを押すとプロンプト画面に合わせて写真が一緒に添付されていることが分かります。ではプロンプトを入れてみたいと思います。この写真に写っている食材の組み合わせでレシピを考えて入れてみますね。メニューが出てきました。でまずポイントとしてはパイナップルと人参というものを画像からジェミニが認識をして解釈をしたということです。でかつ僕がプロンプトで組み合わせてと伝えているので、パイナップルだけのメニュー、人参だけのメニューではなくてこの組み合わせたメニューというところをあの出してくれています。でかつですね、例えば、音が。で、このデバイスの特徴として、まあ、このアプリの特徴としてですね、もっとこう聞きたい場合は、この下の、入力画面をもう一回押すことで、フォローアップで聞くことができます。例えば、まあ、パイナップルと人参のスムージーっていうのが、まあ、確かにいいなと思ったときに、スムージーってもっと美味しく作る方法ってないのかなみたいなところをただ思ったとします。スムージーをもっと美味しく作る方法みたいなことを聞いてみると、こういうことを気をつけてスムージー作りましょうねみたいな、よりスムージーの具体的なあの作り方みたいなところをあの調べることができました。もちろんそのレシピとかは Google 検索で調べることももちろんできるんですけれども、今の一連の流れっていうのはこう自分が本来想像しなかった要素の組み合わせでどんなものができるんだろうかみたいなところの視点からあの新しい AI アシスタントがアイデアをくれたりしてくれたというような実例になります。もちろんこの突然野菜が届くシナリオとか日常であるかどうかもわからないですし、まあ、こんなアイデア作ってみたいっていう時間があるかどうかはさておきですけども、異なる組み合わせで新しいものがあの調べられますということが一つです。あとはまあ日々の実例で言うと、私あのジムとかに行くんですけれども、ジムの器具でなんかすごいカオスな器具、高度な器具でこれ使い方わかんないな、しかもこの器具の名前って何だろうみたいなところの時に、例えばその器具の写真を撮って、その写真に対してこの器具って何、使い方教えてみたいなことの聞き方もできると思うので、写真のインプットっていうのを通じていろんなことを探索するっていうのはいろんなやり方があると思ってますので、まあ、そういったところであの幅広いあの使い方として AI アシスタントが使えますといったような感じになります。でさらにもう一つのユースケースで言うと、ジェミニというのは Google が作っている AI ですので、他の Google 関連サービスとの連携というのもうまく動きますという形です。一番大きな特徴としては Google のさまざまなサービスと連携をして情報を収集したり整理したりというようなことができます。
でまずここでは Gmail に届いている情報を整理するというところで、デモをお見せしたいと思います。皆さん旅行に行くときとか航空券の情報だったり宿の情報だったりいろいろメールに埋もれてしまってどこに行ったかなっていうようなことがあると思うんですけれど、そんなときはジェムニーアプリを活用しましょう。 Gmail に来ている今月の沖縄旅行の航空券の情報をまとめて、今自分の Gmail アカウントとつながっているのでそこに届いているメールを検索しています。はい、こんな形で、今月のっていうことなので8月の情報、そして件名は沖縄関連の、ごめんなさい、沖縄の旅行のというふうに伝えたので沖縄行きのチケットの情報っていうのが、すぐに出てきます。でこれちょっと架空の航空会社なのでこの情報だけになってしまうんですけれど、本来であれば航空会社のリンクだったりとか連絡先みたいな補足情報も出てきますし、ここに元のメールの、リンクっていうのも表示されるのですぐに元のメールにたどり着くっていうようなこともできます。はい、Gmail は一例ですけれども他にも Google ドライブだったり、に保存されている資料だったりドキュメントを読み込んでそこの情報を取ってくるだったり、 YouTube のリンクをアップロードして動画の中の情報を探したり要約したりみたいなことで、日々の情報収集っていうのがより快適に行うことができます。はい、そうですね、ジェミニアプリ Google のアプリとしていろいろとできることはパソコン上でもありますしアプリとしてもあるんですけれど、まあ、やっぱりスマホで AI を使うっていうところがまだ あまり想像が湧かない部分もあると思うんですけれど、スマホならでは あの画像を使って、インタラクションできたりとか、あと自分がスマホで行う、情報管理をより快適に助けてくれるみたいなところで、よりクリエイティブにより快適に日々のタスクをサポートしてくれるっていうところが大きなベネフィットかなと思っています。であと、まあ、重複になるんですけれどこのジェミニアプリ、Android のスマホであればここの電源ボタンを長押しすることで起動できますし、かつ Pixel においてはここのアプリ窓が表示されて見ている画面の上にこういうインターフェースが重なる形になるので、他のアプリに遷移してわざわざ入力し直してっていうようなことをなくして、今やってることの延長として調べ物だったり質問ができて、それに対する回答もそのまま返ってくるっていうような、まあ、よりシームレスな使い方ができるというのがピクセルならではの大きな特徴になってきます。はい、実演は以上なんですけれど、何か端末もぜひやってみたいっていうことでしたら触っていただいて構いませんし、ご質問もあればぜひお願いします。はい、ではこんにちは。こちらでは新機能オートフレームのご紹介をできればと思います。皆様 SNS に例えば写真を投稿したいといった時に写真が端がちょっと切れてしまってたりだとか、ちょっと写真の迫力が見たものを再現しきれてないなみたいなちょっと歯がゆい経験ありますでしょうか。私はよくあるんですが、このオートフレームという機能はそちらをしっかり写真を補填してくれる機能になっております。では今回ちょっとデモでお見せできればと思います。今回のこの機能 Google フォトを使って使える機能となっております。例えばなんですが、こちら竹林で撮った集合写真ですね。実際これ千葉の竹林だそうなんですが、まあ、こちらの竹林本当は奥行きもすごくあって後ろに竹がたくさん広がっている綺麗な場所になっているんですが、今回この撮った記念撮影した写真っていうのは人物にだいぶ寄っている写真になっているかなと思います。でこちらもうちょっと竹林の迫力ダイナミックさを見せたいというところで編集をしていきたいと思います。ではまずこの Google フォトの下の編集ボタンを押します。でこの編集ボタンを押していただきますと左下に虹色のボタンが出てきます。でこちらをタップいただきますと次にこの中央下の虹色のボタンですね、こちらを押していただきますと今回新しくオートフレームという選択肢が出てきます。でこちらをタップいただきますと生成が始まります。で生成をしていきますと、こちら元の写真左ジャンといくつか候補が出てきました。ちょっとこの写真の印象が良すぎて元の写真は左側になるんですが、ご覧になっていただけますとこのように背景をしっかりと
伸ばして編集をしてっていう形でより竹林のダイナミックさが出てくるような写真になっているかなと思います。でこれ以外にももしかしたら人物にもっと寄ったバージョンであったりとかいくつかのバージョンを生成してくれています。でこれで まだ結果にもうちょっとこだわってみたい、もうちょっとトライしたいであればもうワンラウンド新しい結果セットの取得っていう形で生成することも可能になっております。でも私はこの竹林のダイナミックさを見せたい写真だったんでこれがいいかなと思うのでこれで保存したいかなと思います。このようにオートフレームを使って背景のところをもっと伸ばしたり編集をしたりだとか、それだけでなく例えば横向きに撮った写真の比率を縦に変えたい時だったりとかにも使えます。それ以外にも写真を急いで撮った時に車体の人物が横に逸れてしまっているみたいなことをもっと中心に持ってきたいことだったりとか、さまざまなパターン、さまざまなシーンで使えるのがオートフレームになっております。本日いくつかこの端末の中で素材をご用意しておりますので後ほど体験いただければと思います。こちらが集合写真に関する機能でして、今日モデルの方3名来ていただいてますけど、例えば3名で旅行先に来て集合写真を撮りたいってなった時に周りに写真を撮ってくれる人がいないってなると、自撮りで写真を撮るかもしくは2人撮って、1人はどうしても写れないっていうようなことがあると思うんですが、この新しい機能を使うと2枚の写真を組み合わせてで3人がこの集合写真の中にきちんと写れるというような新しい機能になっています。では実際にデモでご覧いただきます。はい、では2名の方に入っていただいて、カメラの機能を立ち上げますと、このシャッターの下にモードが表示されると思うんですが、こちらに今回新しく一緒に写るというモードが追加されています。はい、では OK を押していただいて、まず1枚目の写真の撮影です。でこの時に後からこの、撮影していただいている方が2枚目に入るの でそれを想定してあらかじめ少し真ん中にスペースを空けた状態で写真を撮っていきます。はい、では旅行先に来たことを想定して、はい、写真お願いします。はい、はい、ありがとうございます。では次に撮影者を交代します。はい、じゃあ OK 押していただいて、1枚目に撮った写真の人物の残像がこのように画面に表示されます。なのでその残像を見ながら画角を調整することができます。で、あと白い枠が出てると思うんですが、これを使うことでフレームの画角を合わせることができます。少しずれているとこのように赤くフレームが表示されるので、フレームが白い状態で撮影をしていきます。はい、では2枚目お願いします。はい、撮ります。はい、ありがとうございます。では左下のあれもお願いしていただいて、今処理中です。はい、このように1枚目2枚目が重なって非常に自然な集合写真が撮れているのが分かると思います。下に行くと、元の1枚目に、ね、2枚目の写真も確認することができます。はい、でこのようにですね、例えばご家族で旅行に行くときに誰かにこう、なかなか見ず知らずの人にいきなり写真をお願いしますって頼むのもちょっと気が引けてしまう場面もあると思うので、この機能を使うときちんとこのように撮影者の方も写った集合写真が撮影できます。はい、こちらが一瞬に写るという新しい機能になります。はい。